皆さんこんばんは、バルちゃんです。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。さあ今回は私バルちゃんの好きなタイプについてお話ししていきます。この YouTube チャンネルを開いてからおよそ2ヶ月少しと経ちまして、皆さんどうですかね。このチャンネルの味というか特徴とか、あとは私バルちゃんの人物像みたいなところは把握いただけておりますでしょうか。おそらく変態でド M で性感帯乳首で露出狂とかかな。でちょっとその話は冗談として、今回このチャンネルの動画のコメントであったり、あとは X やインスタの視聴者さんからのリクエストをたくさんいただいておりまして、でその中で多かったのがバルちゃんの好きなタイプを教えてくださいっていうことだったんで、それについてお話ししていきます。ただ大方そんな好きなタイプなんて興味ないよとは思うんですけども、もし同じタイプで共感できる方がいらっしゃいましたら、あとは自分の好きなタイプはこういう方ですとか、そういったのをですねコメントでいただけると嬉しいなと思います。それではスタートです。それでもともと恋愛対象は女性の方だったんですけども、いわゆるノンケってやつだったんですが、去年の2023年のある出来事があって、でそれを機に恋愛対象を男性ゲイとして生きていくっていうのを決断したんですけども、ただ急に女性から男性へスパッて切り替えたわけではなくて、ノンケの時からも男性に魅力を感じて、でその積み重ねで今があるということなんですが、初めて自分が男性に興奮というかせいって感じた時が20歳の時でして、当時履いてた靴下とか下着がボロボロだったんで、それを買い替えようと思ってネットで購入しようと思ってネットサーフィンしてたんですけども、そこに出てきた日本人のガチムチな体型の下着モデルさんを見て、初めて体やなって思ったんですね。でちょっと興奮もあって、であとは勘違いながらもそのガチムチな体型になれればモテるんじゃないかって思って、そこから自分ジムに通い始めたんです。ただ同時にロードバイクっていう自転車競技もやってたので、筋トレで増量してしまうと自転車界では重りになってしまうので、程よい感じで楽しみながらトレーニングに励んでたんですけども、25歳の時に競技から離れて、でそこからも自分はガチムチになるぞって言って、そのガチムチの体型をスマホに入れて、で常にそれを見ながら俺はこういう体になるんだって言って、さらにトレーニングに打ち込んだわけなんですけども、なのでやっぱりガチムチな体型っていうのは今でも TL とかで見るとなと思ってずっと見てたりする時があるので、タイプのうちの一つには入るかなとは思います。ただこの YouTube チャンネルを開いてから同時に X とかインスタも開設したんですけども、そこで視聴者さんとのつながりとかも持たせていただいてて、そのトレーニングした TL とかを見ると体型やなと思ってずっとまじまじと見てしまったりするんですが、その中では特段ガチムチな方ばっかりではなくて、体が細い方、タイトな方でも筋トレしてるその体を見たりするとなって思う部分もあったりするので、今ではそんなに大きさっていうのにはこだわりはないのかなと思います。でも体の大きさはどうであれ、自分の中では筋トレをしてる方はやっぱり恋愛対象に入るのかなとは思います。体がタイトであっても筋トレしてるしてないではやっぱり筋肉のつき方は全然見たらわかるので、体の大きい方でも例えば程よい筋肉がついて、そこにぽっちゃりが上乗せされてるとかだったら興奮材料ではあるんですけども、筋肉がないなって思うと筋肉欲しいなって思ったりする部分もあるので、いきなり体の話して申し訳ないんですけども、そういう意味では両極とも筋トレしてる方がいいのかなとは思います。あとはお尻を鍛えてる人とかはなぁとは思いますね。これは私の性の話になっちゃうんですけども、ただ余談としてそういったお尻とか太もも、ふくらはぎが強い人っていうのは他の部位のトレーニングのパフォーマンスも高いなとは思うんですよ。ちょっと確かなエビデンスがないんで
過去にそれっぽい論文を見た記憶はあるんですけども、やっぱり体の軸を支えている下半身が強いと、それに連動して他の部位の筋トレの筋量の上がり方っていうのが結構変わってきたりするとは思うんですよ。なので普段まじまじと下半身を見るっていうのはないですけども、いい下半身だなって思ってたりすると、この人は筋トレ強そうかな、どうなのかなっていうのは思うことはあったりします。すいません。でもやっぱり筋トレできる方とお付き合いができれば一緒にゴートレもできますし、で鍛え抜いてその疲れた体を癒すために一緒にサウナ行ったり温泉行ったりして乳繰り合って、それでそのままの勢いで帰宅してベッドインするっていうのもええなとは思いますね。そのまま夜の営みの話をすると、これも余談なんですけども、最近夜のおかずでものすごい興奮したものがあって、あんまり詳しくは言えないんですけども、前期はめっちゃねっとりしてて、で本番はタチの人はものすごい激しくて、で受けの人はものすごい気持ちよさそうにしてるんですよ。その動画を見てもう自分3回ほどいたしてしまいまして、でどっちに興奮したかっていうと、激しく動いてるタチの人を見て、自分がそうされたら興奮するなって思っちゃったんですよね。だから若干自分受け寄りなのかなとか思いつつ、で3回もいたしてしまったので、もうその夜はぐっすり眠れたわけなんですけども、夢に自分が激しく侵されてる夢を見てしまって、で多分夢の中でも興奮してたんでしょうね。朝起きたらもう私の息子さんがカチンコチンになっておりまして、うつ伏せで寝てたんですけども、ちょっと宙に浮いてましたからね、コマみたいに。で話を戻しまして、顔のタイプで言うと特段こだわりはないですね。鼻が高い人とか二重の人とかそんなのは全くありませんし、ひげがあるなしとかも特段気にしてはいないです。むしろちょっと失礼な話かもしれないですけども、イケメンすぎる人は逆にちょっと引いてしまいます。なんか立つものも立たないというか、多分緊張しちゃうんでしょうね。そんな感じです。で最後に内面の話で言うと、今までに男性の方とお付き合いしたことがないので、これっていうのはあまり思いつかないんですけども、やっぱりお互いを尊重できる人、ありきたりですね。あとはお付き合いする相手にもよるんですけども、例えば10分30分1時間と、短い時間であったとしても、空いてるその時間を大切にできる方、楽しめる方がいいかなとは思います。あと愚痴を言ってもらえる方はいいなとは思いますね。なんか些細な愚痴とかをこうポロッと言ってくれると、ちょっと打ち明けてくれたのかとか、距離が近くなったなって感じれるんで、そこに興奮を覚えますね。自分の中では相談と愚痴って別物だと思ってまして、相談ってやっぱり結構ウェイトが大きいというか重大なことだとは思うんですけども、愚痴ってどっちかというと可愛らしいとか軽めだとは思うんで、その些細な愚痴とかをポロって言ってもらえると繰り返そうなんですけども、やっぱ本音に聞こえるので、本音言ってもらえた私に心開いてくれたって思えて、勝手ながら距離が近くなったなって思えるので、そういった方にはドキドキするなとも思いますね。ファーストコンタクトでいきなり愚痴る人っていうのはいないとは思うんですけども、徐々に心開いてくれるようなアクションがあるっていうのは魅力的だなとは思います。そんな感じです。あと年齢とかは特にこだわりはありません。昔は年上の方とかはいいなとは思ってたんですけども、私今年36歳になるんですけど、年齢を重ねていくにつれて年齢とかには全くこだわりはなくなりました。っていうよりかはこの年になってそんなわがまま言ってられないので、今回のテーマは私の好きなタイプっていうことでお話はさせていただきましたけども、愚痴を言ってほしいとか、受け身みたいな回答ばっかりだったんですけども、もし私が今後誰かとお付き合いをするってなった時には、私が相手方にできることといえば毎朝チクニをしてあげることです。自分は
この年でセカンドライフとして生きていくわけなので、やはり一生一緒にいれる方とお付き合いしたいなとは、ぶっちゃけ真面目に言うとそう思うので、これから自分自身の恋愛は自分で当然ながら頑張っていきたいなとは思います。今回のトークは以上なんですけども、こんな感じで恋愛話っていうので、視聴者さんからとかも彼氏が全然できず落ち込んでたんですけども、バルちゃんのチャンネルで元気もらいましたっていう方もいらしてたので、他にもね、そういったので悩んでる方いらっしゃいましたら、もうここに落ちこぼれがいますので、もう全然気にせず、そして皆さんの恋愛が成就しますことを願っておりますので、頑張ってください。あと、カップルでこのチャンネルを見てますよっていう方もいらっしゃいまして、カップルで見るようなチャンネルではないのかなとは思うんですけども、でも何か少しでも刺激といいますか、お届けできているのであれば嬉しいなとは思っております。カップルの方々もこれからの恋愛ライフが発展しますよう記念しております。頑張ってください。はい。ということで本日の動画は以上となります。バイバーイ。